みなぎってきたぜ。お前が突然。それはなあ、構わん。今までの記録だ。お前はそのいかにも。ならばお前は前にも言ったはずだ。確かに我が手、しかも我が手、つまり考え方の違いだ。理想を追うだけでは事実我が帝国は闇を。の者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。その一撃に加護。他の者の守りを崩すとまで。かの者に力を。
の野郎。俺の一撃レスター。だがよ、ジェシカ様とレスターよ。そうか。ところでエルウィンよ。約束だ。この先、エグベルトとは、まだ、話す。先に地獄で。レスタどうするエルヴィン。ー。いや、レスター。そうか。さらばだ。レスター。見た？これが私の力よ。光の末裔が現在拠点としているツインキャッスル。その城は守りやすく攻め、これでもっと戦える。わしが力押しだけではないところを見せる。どんな力だっていい。私は強くなるんだ。